大阪府大阪市の沿岸部にある長年空き地だらけのまま放置されていた人工島夢洲。万博開催地、そしてカジノを含む統合型リゾート施設である IR 建設予定地になっています。なぜこの場所に人工島が作られ、なぜ空き地だらけのまま放置されていたのでしょうか。実はこの夢洲、バブル期に今ではありえないくらい壮大な計画が予定されていたものの頓挫した場所だったのです。今回は夢洲の過去から現在、今後までを現地を歩きながら紹介いたします。大松のどこでも探検隊では今後も皆さんにたくさんの動画をお届けします。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ということで私は大阪府大阪市住之江区にある大阪メトロ中央線コスモスクエア駅にやってきました。ここは咲島という人工島で通称南港とも言われるエリアです。私のホームグラウンドと言ってもいいくらい今までの動画で南港のあらゆる場所を紹介しています。大阪で一番好きな場所でもあります。ここから一駅先、隣の人工島夢洲にある夢洲駅まで向かいます。夢洲駅は2025年1月19日に開業した新駅です。ピカピカです。ちなみに今私がいる咲島、今から向かう夢洲、そして夢洲の隣にある舞洲という3つの人工島、全部負の遺産と言われています。バブル期に予定されていた壮大な計画は、この3つの人工島を中心に開発が進む予定だったからです。計画については後ほど説明するのと、咲島と舞洲に今何があるのかも後で紹介しますね。それでは電車に乗っていきます。コスモスクエアから夢洲間は一駅といえど 3.2 キロも離れています。そのため2区間分の料金がかかる上、新駅開業の加算運賃もあり330円します。高いですが仕方ないです。ちなみに夢洲駅の開業と万博開催に向けて一つ手前の大阪港からコスモスクエア間の最高時速が70キロから95キロとなりました。チーターは時速100キロくらいで走れるらしいので、ほぼチーターに乗っているようなもんです。コスモスクエアから夢洲間もかなりの速度が出てるかと思いますが、調べてもわかりませんでした。ただ、大きなカーブが2回あるので、95キロまでは出せないのかもしれません。ひとまず電車が走っているところを映しながら、夢洲が埋め立てられるまでを簡単に解説します。1977年、大阪市は埋め立て免許を取得して廃棄物処分地の整備に着手しました。当時の大阪市は大阪湾のヘドロ、採掘で発生した土、一般ゴミなどの処分場の不足が課題となっていたのです。そこで処分場になったのが夢洲でした。つまり夢洲は焼却物や採掘で発生した土など廃棄物で埋め立てられた人工島ということですね。他には東京の夢の島と呼ばれる地域なども廃棄物で埋め立てられています。1991年には地域の計画的開発や規制都市の再開発を目的とした事業、土地造成事業が夢洲で始まるのですが、バブル期の大規模な計画が関係しています。広さは390ヘクタール。日本一小さな町、大阪府の忠岡町とほぼ同じ面積です。全然パッと来ないし、なんなら忠岡町ってどこだよって言われそうです。すいません、USJ8 個分です。現在は大阪の最西端ですが、その奥に新しい人工島が埋め立て中。それができたら夢洲は最西端じゃなくなります。ということで夢洲駅に着きました。黒が基調のデザインに緑のライン、かっこいいですね。折り紙天井も思わず見とれちゃいます。普通にテンション上がってます。他にもいろいろ珍しいものがあるので、エスカレーターを上がってコンコースへ向かいます。広いコンコースには全長55メートルのクソデカデジタルサイネージが設置されています。多くの人を受け入れることができるコンコースはそりゃそうですが、イベント会場の最寄り駅感がありますし、デジタルサイネージも近未来感があってすごく好みです。目の前には横一列にずらっと並んだ16台もの改札機が、
圧巻ですね。万博開業までの暫定的なものなのかはわかりませんが、関係者専用の改札も設置されています。なぜ万博開業前のおよそ3ヶ月前である1月19日に夢洲駅が開業したのかというと、関係者が利用することを考えて前もって開業させたそうです。私が訪れた時もたくさん人がいました。っていうか私が動画内であんま褒めまくることないんですが、テンション上がってずっと褒めててすいません。特に大阪市の回し物でも何でもないです。トイレには空き状況が把握できるモニターがありました。こちらは性別など問わず誰でも利用できるオールジェンダートイレ。新宿歌舞伎町に以前設置されていたジェンダーレストイレはなんかいろいろ問題になってわずか4ヶ月で廃止になっていましたが、こちらはちっちゃい多目的トイレみたいなものが6つ設置されています。自販機ではおむつが購入できたり、ベビーケアルームがついてたり、乳幼児連れの方にも配慮されています。個人的には初めて見たんですが、クルーダウンスペースがあります。人混みや移動のストレスに疲れた方が一時的に落ち着くためのスペースとなっているようです。空港とかには設置されているようです。ソファーが置かれただけのシンプルな空間ですが、私も人混みでのストレスを感じやすい方なのでいいなと思いました。誰でも利用できるため、個人の良心に委ねられている部分もあります。ただの座れる休憩スペースとして使う人も出てきそうとか思っちゃうんですが、適正に利用されることを願います。皆様の配慮をお願いいたしますとはちゃんと記載されてますね。ちなみにコインロッカーは設置されていません。荷物の持ち込みを抑制するために、万博会場でも荷物預かりは1つ1万円で設定されています。こんなに高いんなら逆に荷物を預けてやりたい気持ち。どうしても大きな荷物がある方は、一駅手前のコスモスクエア駅で預けるのがおすすめです。では改札を出ましょう。前には券売機。まあちょっと少ない気もしますが、IC カードとクレジットのタッチ決済を使えということでしょう。続いて広いスペースに大階段と左側にエスカレーター。動画で見ると伝わりにくいのですが、かなり広いです。個人的にはエスカレーターを全部左に寄せたのは人が集中しそうでどうなのかなと思うんですが、どうなんでしょう。あえて寄せる意味もあるんですかね。改札も駅の端に設置されているので、改札から一番近い車両に人が集中しそうだなとか思ったり。屋根は白一色のシンプルなデザインです。どうやら万博閉幕後の開発でいろいろ駅を改造できるようにシンプルなデザインにしているとかなんとか。エスカレーターを上がって地上を目指します。さて地上に出てきました。屋根だけじゃなくて全体的にシンプルでした。駅名も万博なんたら口みたいな感じじゃなくて、ストレートに夢洲駅なのはいいなと思います。駅近くに夢洲タワービルという高層ビルを建設する予定で、2024年頃に開業予定でしたが、新型コロナの影響もあったり、夢洲の将来性が未知数すぎるのもあったりで、うまくいかず計画は一旦白紙となっています。少し遠くに万博会場が見えます。万博の目玉の木造でできた大屋根リングも動画投稿時点では完成したばかりでした。一周約2キロ、高さ最大約20メートルの世界最大級の木造建築物らしいです。高いところから見たらリングの一部が水に浸かったデザインになっています。リングの内側の部分では開催期間中毎日夜になったらショーが開催されるようです。東ゲートも近くにあります。もう一つの西ゲートはシャトルバスで来場した人が利用する入場ゲート。ポールもありました。おそらく3カ国の国旗などが掲げられるやつですね。動画投稿時点では万博開催まであと1ヶ月ほどです。日々万博開催についてはいろんな議論がされていますが、まあそれは置いときます。万博の開催中、もしくは万博開催後にこの動画を見た方はどういう気持ちになっているんでしょう。私としては子供の頃、2005年に開催された愛・地球博に行きたかったのに行けなかった悔しい思いがあるので絶対に行きます。
1月に愛・地球博記念公園に行って念願の森蔵とキッコロに会えたのでだいぶ満足はしてるんですけど、万博の雰囲気ってどういう感じなんだろうってシンプルに気になります。さて、夢洲駅の場所はここ、万博会場はここです。残りの部分は何があるのか歩いていきましょう。万博会場の隣は IR 建設予定地。当初の予定では2025年には開業している予定でしたが、コロナ禍があって今は2030年秋頃の開業を目指しています。ラスベガスなどでカジノを展開する MGM とオリックス、その他少数株主によって大阪 IR 株式会社が設立されています。日本初のカジノを含む統合型リゾートで、カジノの他に商業施設や国際展示場、ホテルなどで構成される予定とのこと。こちらが完成イメージ図ですが、すんごい巨大な建物となっています。カジノの営業区域は床面積の 3% 未満と定められているため、カジノをそれなりの広さにするためには巨大な建物を建てるしかないのですが、それでもでかいです。ホテルはエリア内に3つ、合計2500室できるらしいです。ちなみに日本一客室数が多いホテルは東京の品川プリンスホテルで3679室です。来場者数は年間で国内1400万人、国外で600万人、合わせて約2000万人を見込んでいます。初期投資額は1兆2689億円。どえらい金額です。よくわかりません。うまい棒845億個買えるらしいです。大阪 IR 株式会社は2026年9月までであれば違約金なしで白紙撤回できる権利を有していましたが、2024年9月にその権利を執行させるとし、建設が確実となりました。建設工事は2025年4月から開始の予定。つまり万博開催期間とどんかぶりです。万博主催側は開催期間中の IR 建設工事の中断を求めましたが、大阪府と市はもし工事を中断したら2030年秋の開業が難しくなるとのことで拒否。最終的には工事の中断はしないものの、大型重機が稼働する工事のピーク期を閉幕後として騒音や景観の問題が生じないよう最大限配慮することで折り合いました。IR の他にもめちゃくちゃでかい噴水や緑地公園なども整備される予定になっています。さて、広い道路の向こう側には2000年前半から稼働しているコンテナターミナルがあります。西日本最大、全長1350メートルのコンテナターミナルだそうです。こういうとてつもなく大きい機械とか建物とか、なんか圧倒されてワクワクしませんか？ちなみに背の高いこれ、私はキリンと呼んでいます。またセブンイレブンもあります。今は夢洲駅にローソンがありますが、以前までは夢洲唯一のコンビニでした。基本的にはコンテナターミナルで働く人や、万博や IR の建設工事に携わる人が利用することが多いんですが、この周辺は人通りも車通りも少ないことから夜は走り屋に人気のスポット。そのためバイクとか車がめちゃくちゃ止まってたりします。先島と夢洲は夢先トンネルで結ばれており、トンネルは車と電車が通っています。また夢洲と舞洲は夢舞大橋という橋で結ばれており、車と歩きで行き来できます。2002年に開通した635億かけて作られた橋で、緊急時には大型船を通せるように可動式の橋になっています。とはいえ、今まで海兵訓練のみで実際に使われたことはありません。緊急性を要するようなことが起きていないということなので、いいことです。夢舞大橋は負の遺産と言われることが多々あります。とにかく635億円という投資に対して交通量が少なすぎたんですよね。今でこそ夢洲は万博や IR で注目されていますが、それまではマジで何もありませんでした。コンテナターミナルとコンビニしかなかったですからね。ちなみに以前までは歩道部分もあるのに整備されてなくて車しか通ることができませんでした。舞洲はスポーツ施設やバーベキュー場などが整備されているものの、先ほどお伝えした通り夢洲は何もないので歩道を整備する意味なんかなかったからです。
しかし、夢洲駅の開業に合わせて、橋の西側の歩道橋は整備されて歩いて舞洲へ渡れるようになりました。まあ、全長940メートルなので、結構渡るのしんどいです。私は高所恐怖症に加えて、体力もメンタルも雑魚なので渡りません。でもちょっとだけ歩きました。許してください。ふと思ったんですが、今の夢洲で終電逃したら終わりますね。野宿しか選択肢がありません。まあタクシー呼べばいいんですけど、それは言わない約束です。夢洲のどこに何があるかを簡単にまとめてみました。IR 建設予定地より万博会場の方がだいぶでかいのと、コンテナターミナルが島の3分の1くらいを占めてるのは意外でした。さて、現在の夢洲について紹介したところで、夢洲のバブル期の計画と万博開催、IR 建設に至るまでを簡単に振り返っていきましょう。1989年の大阪市政100周年事業として、主に先島、夢洲、舞洲を対象に、テクノポート大阪計画が打ち出されました。これにより一気に大阪の海側が注目されます。梅田や難波、天王寺に次ぐ副都心を作ろうとしたのです。総事業費は2兆円、すんごい金額です。この計画に沿って先島では商業施設や高層ビルなどたくさんの巨大建築物、舞洲スポーツ施設や文化施設、夢洲は6万人が住む居住施設を設ける予定でした。しかしバブル崩壊や時代の移り変わりによって計画はうまくいかなくなり、最終的には頓挫。先島は計画に沿っていくつか巨大建築物が建てられるもほとんど破綻。夢洲と舞洲は空き地だらけのまま放置されていました。副都心計画がうまくいかない中で、1990年代前半、2008年のオリンピック会場を大阪市にしようぜという声が上がります。メイン会場は舞洲で、夢洲は選手村になる予定でした。計画に沿って舞洲ではたくさんのスポーツ施設が建設されました。同時期に建設された夢舞大橋があんなに豪華なのもオリンピックの影響です。しかし交通の便の悪さなどからあえなく敗退。2008年のオリンピックは北京での開催となりました。夢洲ではオリンピック招致失敗後、今現在も存在するコンテナターミナルが作られました。ただ西側は整備されず、まだ廃棄物処理場として使われていました。テクノポート大阪計画は計画を変えながら続いていましたが、2009年の報告書を最後に大阪市の施策から消え、正式に白紙撤回となります。その後2014年にカジノ含む IR 建設構想が、2016年には日本への万博誘致を夢洲に一本化、2018年に誘致成功となり、IR との一体的な開発が行われることとなります。ちなみに万博や IR が決まるまで西側の土地は埋め立てが終わっていませんでした。私はこのエリアが好きすぎて5年くらい前から月1で行っていますが、全然景色が違います。こんな高架道路とかなかったですからね。びっくりです。この先もまだまだ廃棄物処理場として使われる予定だったため、埋め立てが完了したのは結構最近です。開発が決まってからいろいろ補強して急ピッチで埋め立てが完了しました。そして現在に至るというわけですね。さて、万博閉幕後は4ブロックに分けて跡地開発を進めていく予定です。明確には動画投稿時点でまだ決まっていませんが、2025年秋頃から事業者の公募が始まる予定となっています。大阪府市は IR とのつながりがありそうなものを求めているようで、ウォーターパークやサーキットなどを導入施設例として挙げています。個人的に実現したらいいなぁと思うのが、比較的近くにある USJ の第2パークと海遊館の移転。USJ もこれ以上面積を拡大するのが難しくなってきていますし、ディズニーシー的な感じで第2パークを作ってほしいなと思います。
また海遊館は実際に夢洲への移転が検討されているという記事があります。老朽化で大規模改修が必要になっていますが、改修費用が高額になる見通しで、移転も選択肢の一つとなっているようです。どっちも実現したらすごいことになりますね。まあ USJ は厳しいか。また、京阪中之島線と JR 夢前線の延伸が検討されています。より前向きなのは、都会なのにかそっている路線として有名な京阪中之島線で、九条駅まで延伸する予定です。そこから大阪メトロ中央線に乗り換えて夢洲まで行けるようになるということです。また夢前線は JR 環状線の西九条駅から分岐する路線です。USJ の最寄り駅、ユニバーサルシティ駅があるのでめちゃくちゃ人がいます。夢洲まで延伸すると JR 大阪駅から1本で行けるようになるので非常に便利になります。ここまで大規模開発の予定がある夢洲なので、どうせならコンテナターミナルも移転して全部の面積をリゾート化してほしいとか思ったりしますが、コンテナターミナルの規模がめちゃくちゃでかい。この規模感を維持しつつ移転できる場所はなかなかないので難しいでしょうね。長らく空き地だらけだった夢洲。そして私の大好きなエリアが注目を浴びているのは嬉しい限りです。でもかそってて錆びれているところが好きなポイントの一つでもあるので、ちょっと寂しさもあります。応援してたアイドルやバンドが有名になっていって寂しいのと同じ感情です。知らんけど。何にせよこれからの開発は楽しみです。長年負の遺産だった夢洲は一大観光地として生まれ変われるのでしょうか。先島のように巨大建築物がどんどん破綻していくようなことにはならないことを願います。ということで今回の動画は以上です。ではまた次回の動画でお会いしましょう。